皆様こんにちは。ブリスベンココチャンネルのココです。今回もご視聴誠にありがとうございます。今回のテーマはこちら。How to get to Noosa by train and bus. First things to do at the holiday apartment ということでお送りいたします。今回もブリスベンから行く旅ということで、電車とバスを使ってヌーサに行きました。そしてホリデーアパートメントで最初にしたことを動画にしてみました。どうぞ最後までお付き合いください。いつもは内陸を走る電車とバスを使うんですけども、今回は海岸沿いを走るバスを使ってみました。ここはノースゲートのホームで電車待ちをしているところです。そして素敵なカップルさんにお会いしたので一緒に写真を撮ってもらいました。この動物柄のサイクリングウェアがとっても素敵ですね。北のロックハンプトンまで自転車で行かれるそうです。こういう出会いが楽しいですよね。そして電車で約1時間でこのランズボアという町まで行きます。ローカルな電車に乗って見える景色はこんな感じです。しばらく走っていると平らな平面から突然山が出てきます。これが有名なグラスハウスマウンテンズです。グラスハウスマウンテンズについては後で説明いたします。ローカル電車の窓がとても汚くていろいろ汚れが見えていると思うんですけれども、どうもご容赦くださいませ。最近は新しい電車がたくさん出てきたんですけども、やはりまだローカルな電車はまだこのように、窓ガラスがあまり綺麗ではありません。しかしいつ見てもこの平らな中にポツンと山が出ているのがとても不思議だし神秘的です。そして次はグラスハウスマウンテンズの駅に到着しました。電車から見える景色はこういう林とか、森の中とかなんですけれども、時々こうやって山々が見えてきます。しかしこの窓ガラスが汚くて残念ですね。ここで唐突ですが説明を入れさせていただきます。はい、グラスハウスマウンテンズ、こちらの説明をしていきたいと思います。先ほど見ましたこういう山々がグラスハウスマウンテンズと言います。はい、こちらの説明です。オーストラリアクイーンズランド州ブリスベンから北に 70km のサンシャインコーストに位置している13の山々からなる総称です。国とクイーンズランド州の遺産として登録されています。アボリジニの言葉から付けられた名前があります。そして神聖な場所、ウルルとかですね、ああいった大きな山もありますが、こういった小さな山々もこの神聖な場所、アボリジニの神聖な場所になっていました。こちらの山々は2600から2700万年前の火山活動で作られた山々となっています。そして、ブリスベンセントラルステーションから南房トレインに乗ってですね、1時間10分でグラスハウスマウンテンズの駅に到着いたします。徒歩33分、そして山に登ってですね、往復1時間20分でこの1番、こちらですね、初心者向けマウントウガンガンの山に登ることができます。そして2つ目、特徴、グラスハウスマウンテンズ展望台ルックアウト、こちらは車のみなんですけれども、とても絶景でカフェがあり、9時から3時までやっているそうです。ぜひ行ってみてください。後ほど後で、映像に出てきますが、こちらの、3番マウントクーラム、こちらも後でバスに乗ってると出てくるので、こちらの説明も後でいたします。はい、1時間でランズボアに到着しました。
電車を降りて正面右手に、バス停がありますので、今度はそこから615のバスに乗りたいと思います。この615のバスはこちらサンシャインコーストと書いてあるところで乗り換えます。620に今度は乗ります。乗り換えの停留所はマルチドアという可愛らしい名前の停留所になります。ここはまだランズボアの駅前になります。ランズボアの町もとても小さいんですけれども可愛らしい町のようでした。これも駅前にあった建物です。そして途中でこんなカラフルなテーマパークがありました。ここはオージーワールドという遊園地だそうです。子供連れにはとてもいい場所のようです。そしてこちらバナナブレンダーパブというところですね。ここもサイトを見ると中がとても楽しそうで面白そうな食事やお酒が飲める場所のようです。そして徐々に内陸から海に近づいていっています。はい、やっと海が見えました。天気もとても良くて最高の気分です。平日だったのでバスも空いてて、黄色のつり革がとても可愛かったですね。はい、こちらがマルチドアの停留所になります。ここからあと1時間ヌーサヘッズに向けて620に乗って行きます。これがルートになります。本当に海岸沿いですね。ここはまだ海岸沿いではなくて川べりを走っています。川べりであってもとても落ち着くくつろぐ雰囲気でとても素敵です。川にはたくさんの船が浮かんでいましたし、途中で、セスナが止まっていたりとか、小さな小屋が、船着き場ですかね、小さな小屋とかがたくさんあったりとかして、とても面白い風景になっています。海岸沿いを走るので海が見れるかと思ったんですけれども、結構こういう景色の方が多かったです。そしてどんどん、進んでいきます。ホリデーに行ってないので、とても空いていて気持ちいいですね。長い間内陸を走っていたかと思ったらだんだん、山が見えてきました。こちらがマウントクーラムになります。すごい唐突に出てくるので驚きますね。そして続きの説明をさせてください。マウントクーラムが見えましたね。そのマウントクーラムの説明をしたいと思います。こちらです。3番マウントクーラム、車で90分で行けます。バスはサンシャインコースト中心部から、バスで611、620で1時間ぐらいです。こちらは初心者向けの穴場の山となっています。登山できます。ぜひ登山してみてください。そしてヌーサからも行くことができます。ヌーサにご旅行で来られたらヌーサからバス620で45分で、片道25分で頂上へ登ることができます。山に登る際は蚊がたくさん出るそうなので、蚊よけのスプレーとか、帽子、サングラス、お水、タオルなどをご用意して行ってください。トイレなどは山にはないので、山に登る前に駅やどこかでお手洗い済ませてからぜひ登ってみてください。私もまだ行ったことないのでぜひ今度トライしてみたいと思います。以上です。はい、そして海岸沿いを、来ましたね。サンシャインコーストのこの長い海岸沿いを見ながらバスが走っています。素敵ですね。本当に綺麗。もうワクワクで、もう期待感がどんどん上がっていきます。もうヌーサは大好きなので
もう何回か行ったことあるので楽しみにしているんですけれども、やっと行けたので本当に嬉しくなってきます。天気も最高ですし、雲もありませんし、こんなに海岸も美しくて、ヌーサはどんなに綺麗なんだろうと思って、もう本当に胸が高鳴っています。この辺で泊まることもできますし、宿泊施設もたくさんあるので、この辺でお泊まりになることもおすすめします。ただし、あんまり、買い物したりとかそういうことではなく、ゆっくりしたいという方にはおすすめです。先ほどちらっと映ってましたが、このバスの充電器がついてるんですね。充電するコンセントがついていますので便利ですね。本当に海が綺麗で最高の景色です。早く海に入って泳ぎたいなと思いますと思っていたら、海が見えるところは短くて、こういった景色が長く続きます。また海が出てこないかな。海岸沿いをせっかく選んだので、海を見ながら走りたいですよね。丘を登るとそこは海ってことにならないでしょうか。綺麗な海ですね。本当に綺麗。ブルーと少し緑がかった海の色ですね。長い海岸沿いです。本当にサンシャインコーストは素敵なところです。はい、ここからさらに行くともっと開けるのかなと思いや、なかなか開きませんね。あともう少しです。今現地点ここまでいます。地図を拡大してみると、今下の地点にいるんですけども、ホテルまではもう少しあります。ここは、プラザヌーサプラザになります。今晩ここで食事をするので、ちょっと場所を確認しています。もう先に投稿してるんですけれども、夕飯を食べたスミオープンキッチンさんはここにあります。そしてヌーサプラザを離れてあともう少しで終点ヌーサヘッズステーションに到着です。はい、見えてきました。こちらが終点の、ヌーサヘッズステーションになります。この屋根がそうですね、こうぐるっと回って止まります。はい、先ほどのバス停から歩いて1分、こちらがヌーサの中心地ヘイスティングストリートになります。ここはハイクラスなリゾート地で、ビーチ沿いに合う白い建物が多く、おしゃれなオープンなカフェやレストラン、そしてお店がたくさんあるので、食事やショッピングがとても楽しめます。ヌーサは大変人気のリゾート地で、ホリデー期間はホテルの予約が取れないぐらい賑わうので、平日に来るのがおすすめです。この日はホリデーではなく平日だったので、このように空いています。そして私たちはまずホリデーアパートメントに向かっています。今回の宿泊場所は初めて行くところだったので、今地図を見ながら探しながら歩いています。実はこの左手すぐのところが、そのアパートメントでした。そして鍵をまず取りに行かなければいけなかったので、そのオフィスに行くんですけども、オフィスもこの右手でした。ここですね。オフィスはこちらでした。この怪しいおじさんが立っているところがオフィスでした。こちらで鍵をもらって
あちらのアパートメントに入っていきます。お部屋に到着したので入りたいと思います。ここからは少し早送りでお送りいたしたいと思います。はい、こんにちは。これからルームツアーを始めたいと思います。こちらがバスルームです。はい、シャワールームとトイレと洗面台と石鹸が1個でした。こんな小さいの。そしてスパバスです。スパバスのあるところを選びました。そしてこちらが寝室になります。素敵なインテリアですね。そしてここがクローゼットです。クローゼットの中には金庫があります。でもこれ動きませんでした。そしてカバン置きですね。それからこちらに、リビングがございます。はい、こんなに広いリビングです。はい、ソファーもゆったり腰掛けてみます。とてもいい感じです。そしてこちらにキッチンがあります。キッチンの中を確認していきます。キッチンの中には、たくさんお料理ができるように、フォークやスプーンもありますし、調理器具ももうすでに全てが揃っています。こちらはゴミ箱があります。ここで生ゴミが出たらちゃんと捨てて下に最後捨てに行かないと後で料金が取られてしまいますと案内にありました。30ドルぐらいかかるので必ず、ゴミを捨てて、帰りたいと思います。そしていろいろ調理器具もあって、こちらはお皿が置いてありますね。何でもありますね。1週間ぐらい滞在する人やっぱりいらっしゃるので、私たちは2泊だったんですけども、こちらに冷蔵庫があります。涼しいって言ってます。はい、これで私はお掃除をしています。最初にやったことはお掃除です。なぜならば、レビューを読んできたんですけども、お掃除があまり行き届いてないようなことが書いてあったので、ちょっと気になってお掃除おばさんになり変わっています。ちょうどですね、除菌シートを持っていたのでテーブルを拭きました。そしてトイレがですね、ちょっとお掃除行き届いてなかったのでやっています。トイレ掃除してます。そして、トイレットペーパーは、もう一つありました。レビューを見ると1個しかないって書いてあったので持参してきたんですね。タオルもネガティブなレビューによると少ないと書いてあったので持参しました。そしてこちらスリッパはいつも必ず持参しています。そしてビーチ用のサンダルと、そしてビーチタオルも外で買ったんですけれども、後で事務所に言えばもらえることが分かりました。そして帽子と、そして、山歩き用の靴、私は1足しか持ってこなかったのでこれを使います。それではこれから着替えて疲れてますね。街の中を探索していきたいと思います。そしてカフェに入ってお昼をします。もう2時前なんですけど、2時チェックインなんですけど、今1時45分です。2時、もうランチ終わってますね。お昼を食べて、着替えて、お昼を食べて、そして海に行きたいと思います。背後の音はドリル音で工事をやっていました。それは覚悟の上で行ったので大丈夫なんですけども、プールもまだ泳げるようなので良かったです。後で入りたいと思います。とにかく外は暑いので水着の上にサンドレスを着てこんな格好で歩きました。こういう服装の方がリゾート地には合ってます。それではまた引き続きヌーサをお届けしたいと思います。じゃあね。